たくみストーリーでは作品のさまざまなエピソードを紹介、日本のたくみを応援していきます。日常をちょっと彩るたくみの作品、そんな日本の伝統工芸品が好きな方はぜひチャンネル登録お願いします。また作品がすごいと思った方は高評価と感想のコメントをお待ちしております。月岡義俊は幕末から明治にかけて活躍した浮世絵師です。月百師はそんな義俊が晩年作り上げた傑作です。本日は匠ジャパンで掲載中の高橋工房による月岡義俊の復刻画の中から5作品をご紹介します。こちらに描かれているのは夜鷹と呼ばれる女性です。夜鷹とは夜中に道を歩く男性に声をかける下級娼婦。この女性の名前は人とせといい有名な夜鷹でした。彼女は知識人でもあったらしく、和歌や書も残したと言われています。そんな彼女の詩がそのままこちらの浮世絵のタイトルとなっています。水蓮を照らす月のように夜鷹の顔なんかさらさないで雲で隠しておくれといったような気持ちを歌ったのでしょうか。夜鷹は年齢が高い女性が多かったこともあり、顔をあまり見られないような暗がりを好んだのでしょう。夜鷹の思いを綴った上品な詩になっています。義俊の書いた女性もとても上品に思えます。そして画面上部の月には少し雲がかかっています。月はこれから雲がかかるところなのか、それとも出てきたところなのか、そんな月を彼女は見上げています。匠ジャパンで掲載中の高橋工房による月岡義俊の復刻画をご紹介いたしました。義俊の傑作を江戸木版画の伝統の技術で現代に蘇らせた一品です。本日紹介した作品以外にも月岡義俊の復刻画を紹介していきますので、ぜひお楽しみください。本日ご紹介いたしました作品は匠ジャパンショップから直接ご購入いただけます。他にも素敵な作品を取り揃えておりますので、ご来訪をお待ちしております。